冷蔵庫の秘密の夜。夜が来て、お家の電気が消えると、冷蔵庫の中は静かになりました。でも、本当はみんなが寝た後に、楽しいおしゃべりが始まるんです。やっほー、みんな起きてると、元気いっぱいのオレンジ色の人参、ロッティが言いました。もちろんよ、ロッティと、つやつや真っ赤なリンゴのクリスピンが、隣の棚から答えます。今日も一日、冷蔵庫の中で頑張ったわね。もふもふ頭のブロッコリー、フローレットは少し眠そうに目をこすりながら言いました。もう夜中か。何か面白いことないかな？その時、コロコロ転がってきたのは、真っ赤なトマトのルビー、みんな、大変。キュウリのキュークが見当たらないの。ロッティとクリスピンは、びっくり。キュークがいない？どこに行っちゃったんだろう？みんなで冷蔵庫の中を探し始めました。卵のパックの後ろ、牛乳パックの影、チーズの隣。ここにもいないようと、ロッティが叫びました。その時、冷蔵庫の奥から小さな声が聞こえてきました。ここ気持ちいいな。みんなが声のする方を見ると、なんと、キュウリのキュークが、レタスのベッドで気持ちよさそうに眠っていたのです。もう、キュークったら、心配したんだからとルビーが笑いながら言いました。みんなもほっとして、クスクス笑いました。冷蔵庫の夜は、今日も楽しいおしゃべりでいっぱいです。